そうなんです。なんとお花に直接メッセージが書けちゃうんです。まずはパソコンでカラーやデザインを選んでお気に入りのメッセージを作成。これを特殊なプリンターを使ってお花にプリントしていくんです。どうやって？もちろんお花を傷つけることはありません。待つこと数分で徐々に、そして完成。専用のインクを使っているので色あせや水にも強く、綺麗なまま長持ちしてくれます。とっておきのオリジナルギフトでバレンタインを忘れられない日にしてくださいね。ほら、大塚さんの名前がしっかりと入っていますよ。街角情報室です。おはようございます。今朝は印刷の話題ですね。そうですね、はい、最近は技術の進歩でですね、こんなものにもというようなものにまで文字や写真が印刷できるようになってきました。贈り物やちょっとしたプレゼントに利用できる、こうした身近なプリントサービスが今広がってきています、はい、今月横浜市のショッピングセンターにオープンした花屋さんです。この店の売り物は贈り物の花に好きなメッセージをプリントするというサービスです。花に？ええ。まずメッセージをパソコンに入力、そして花を専用のプリンターにセットして印刷します。どうなるでしょう？見てくださいね、はい、かなや漢字アルファベットなど30文字くらいまでプリントできます。もうカラーの花に。そうなんですよ。お待たせしました。